何を隠そう、この病気は2番目と3番目これですっていうのがね、まあ私は見つけたんですよ。みんなで生きよう100年チャンネル。どうも梶原です。高見です。よろしくお願いします。先生、はい、なんか最近大きい字でカンペを出してるのに、うん、めっちゃ目を細めたりとか近くに行って見ようとしたりする人がいるんですよ、うん、まあ、結構こう年配の方なので老眼なのかなとか思うんですけど、うん、先生からしてみたらどう思われるのかなってちょっと気になります、うん、あカンペって知ってますカンペ、まあ、要するにセリフとか書いてあったりとか、あ、そうです、そうです、これやってあれやってっていう指示を、ね、指示が書いてあるんですよね、うん、まあ、そういうものがよく見えないってことですね、はい、そうですね、カンペもいろいろあるじゃないですか。 AD みたいな人が出してるとカンペもあれば、あ、はい、ここにモニターがあってね、そこに出るようなカンペもありますよね、うんうんうん、距離によると思うんですけどね、遠くが見えないならこれ近視の可能性はあるわけでしょ、はい、でも遠くが見えないってことはなんかメガネかけたりコンタクトレンズしてないと、うん、多分仕事にならないってことですよね。だから近くが見えない、近くのカンペが見えないっていうと、まあ、これは老眼の可能性ありますけど、距離に関係なくね、例えば舞台で暗いところで見えないとかね、うん、明るいところで見えるけど暗いところではよく見えないってね、ひどい場合には夜盲って言うんですけどね、夜盲、夜見えないって書くんですけど、夜盲症っていうのは食べるものがなかった時代にはビタミン A が足りてないと夜盲になるって言われたんですよ。それがその夜見えない一つの原因ではあったんですよ。でも今ねそういう人はほとんどいないんで、本当の病気で夜見えにくくなるっていうね、まあ、そういう病気があるんですよ、ね、うん、本当ですか。はい、まあ、一番有名なやつは網膜色素変性症ってやつなんですね、うん、でこれはね日本での失明原因の実は第2位なんですよ。第2位、うん、緑内障の次ってことですか。そう第2位っていうのはね、第1位にうずもれちゃうんですよね。例えば日本一高い山って富士山誰でも答えられるけど、はい、2番目に高い山って答えられる人じゃないでしょ。分かんないです、ね、それと同じでね、まあ、日本の失明原因の第2位っていうとね、え、なんだろうって話になっちゃうんですけど、うん、まあ、これはね網膜色素変性症って病気なんですよね。はい、緑内障の場合はすごくたくさんの病気を持っている方がいて、その中の非常に悪い人だけ失明の可能性があるわけですけどね、網膜色素変性症の場合は1000分の1ぐらいの人しかいないんですよ。1000分の1ですか、うん、例えばね緑内障は500万人いるとすればですよ、まあ、5000人ぐらいしかいないですね。統計の取り方で随分違うんですけど数千人の単位なんですね。でも失明する人も多いんですね、うん、基本的にはね網膜色素変性症ってのは一つの病気じゃなくていろんな原因でその病気になるんですよ。ちょっとずつね病気の特徴が違ったりもするんです。ただ共通の項目があってそういうものを網膜色素変性症および類縁疾患って言ってまとめてるんですよね、うん、とにかくね生まれた時はまあ普通に見えてるんです大体、はい、でだんだん年齢を重ねていくごとにいろんな症状が出てきたりするんですね、うん、重症な人の場合は子どもの頃からね症状が出てくるんですけど、まあ、典型的にはですけど、はい、症状はね夜盲で始まる場合が多いんですね、うん、つまり暗くなってくると目が慣れるのに時間がかかるとかすごく暗いとやっぱり普通の人より見えにくいっていうような症状が出てきたり、それから視野が急進性視野狭窄って言ってね端の方からだんだん見えなくなるんですね、はい、うん、だんだんこういう風にね360度こういうふうに視野が狭くなっていくっていう特徴があったりとかですね、眼底を見ると色素沈着があるから色素変性症って言ったりするんですけども、いくつかそういうね典型的な症状があるわけです、はい、うん、でね何を隠そうこの病気は私がハーバード大学行って遺伝子の研究した時にとにかくこの病気は遺伝子に異常があって病気になるんだってことは分かってたんで、その遺伝子がどんな遺伝子なのかってことですね、世界で初めてこの遺伝子に異常がある、そうするとこの病気になるっていうのを発見したのがねその当時の私のボスなんですよ、うん、ロドプシンっていう遺伝子なんですね。光を電気に変える第一段階に非常に重要な役割をしている遺伝子だったからそれに狙いをつけたっていうのはね着目点が良かったわけですけど、ただ実際にねその遺伝子に異常が起こってその病気になる人っていうのは100人中2人ぐらいしかいなかったんですね、うん、その残りの98人に当たるような人たちっていうのはそれとは別の遺伝子に異常があって同じ病気になってるってことは分かったんですよ、はい、じゃあ2番目3番目100人いてたった2人がその遺伝子の病気だとしたらじゃあ後の人どうなってんのね、うん、皆目分かんなかったわけですよね、はい、うん、それでどういう遺伝子なのかっていうことが世界中で注目されてたわけですけど、まあ、たまたまね2番目と3番目これで
っていうのがね、まあ、私は見つけたんですよ。ネイチャーとかサイエンスとかってそういう雑誌に発表したんですけど、当然ね、私としては原因が分かればね、治療につながる、そういう望みを持って研究してたわけです。それでね、当時ね、病気の原因遺伝子がこれだっていうのがね、いろいろ分かる幕開けの時代だったんですね。で、体中のいろんな病気がね、この遺伝子の異常で病気になるんだってことが分かり始めて、その中の一つがね、私が研究してた網膜色素変性症っていう病気だったんです。で、そういう研究が進めばですね、その遺伝子を足りないなら入れてあげればいいじゃないかっていうね、はい、まあ、そういう発想になるでしょ。そういうふうにね、遺伝子が問題で病気になってたら、それを遺伝子で解決してあげると、外から遺伝子を入れてね、でそういうのを遺伝子治療って言うんですけども、考え方としてはね正しいんですけど、実際はねなかなかうまくいかないですよそれ。うん、じゃあ遺伝子ってどうやって入れるのって、そこも気になりますでしょ。でね、遺伝子っていうのは、まあ、単なる設計図なんで、その設計図の一部にこの材料じゃなくてこっちを使っちゃってくれみたいなね、はい、そういう異常な書き換えが起こると突然変異っていうんですよ、うん、で、あるいはその遺伝子自体がね途中で壊れちゃってるとかね、そういうのもあるんですけどね、まあ、僕が見つけた遺伝子の異常っていうのはね、たった一つアミノ酸が変わるだけでそこからできるタンパク質の構造が違うためにね病気になっちゃうっていう、そういうことだったんですけども、たった一つです。そうなんですよ。それをね直すのに遺伝子入れてあげればいいじゃないかって話なんですけどね、遺伝子っていうのは今言ったように単なる設計図だから、働くようにしてあげた状態で入れてあげなかったら単なるゴミみたいなものなんですよ。働かないとそこでね、で働く状態にするためにはね、ベクターっていうものの中に入れてあげて、中に入った時にその遺伝子が働くよっていう風にしてあげないと治療にならないですよ。でね、ベクターに何を使うかっていうとね、はい、当時いろんな方法があったんですよ。でその一つがねウイルスだったんですね。ウイルスですか。うん、まあ、要するに病原体って普通思うでしょ、はい、悪者ってイメージ。そうなんかうまい方法で細胞の中に入っていくんですよ、うん、でそれがね、まあ、本当に巧妙なんですけどね、細胞の表面にある特定のターゲットを見つけて、そこにピタッとひっついて自分の遺伝子を細胞の中へ注入するんですね。するとその遺伝子がその細胞の中の材料を使ってたくさん増えるんですよ。でウイルスのクローンがたくさんできるわけ、その中のね、はい、ウイルスだらけになるとその細胞がボンって壊れて周りの細胞にどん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 感染していくってね、まあ、それが普通のウイルスなんです、はい、それでね病原体としてはね何か毒性を持ってるわけですよね、その細胞を壊してしまうとか増えていくことでね何か病気が起こるとかね、まあ、そういうものなんですけどね、そのウイルスの毒性をね体にとって害のある部分の遺伝子だけ切り取っちゃって、それでまあウイルスを改変するわけですよ。でその中にその人が必要としている遺伝子を組み込んであげるんです。そんなことできるんですか。できるんですよ。それを細胞に入れるんですけど、もともとウイルスは細胞に感染する能力を持ってます。ある特定のウイルスはこの細胞に感染するとかね、まあ、決まってるんですね。人には感染するけど豚には感染しないとか、まあ、いろいろそういうふうにね細かくいろんなウイルスがいるわけなんですけどね、はい、まあ、その中でアデノウイルスの比較的ねいろんな加工がしやすいんですよ。アデノウイルスで毒性のない切り取っちゃったようなウイルスに必要な遺伝子を組み込んであげて、そしてね目なら目、肝臓なら肝臓っていうところにこうは注入してあげるとですね、それがうまく感染してくれて、しかも遺伝子がちゃんと働くっていう状態にはねなることはなるんです。なることはなんですよ。でね、まあ、実際にそれはね体に入れる前に培養した細胞の中でそういうことをいろいろ実験するわけですけど、ちゃんとそういうふうにね働くんですよ。ところがねウイルス感染してきてもそれやっつけて追い出しちゃうでしょ。ね、体の中に入ってきて、まあ、害がないからね炎症が起こって追い出すっていう追い出し方じゃないんですけど、今度は細胞の中でいやそんなものを働かしておくわけにはいかないって言ってね、その遺伝子を働かなくしちゃう、まあ、シャットダウンする、そういうねメカニズムがちゃんとね動物の細胞にはもともと備わってるんですよ。だからねウイルスが入ってきても免疫でウイルス自体をやっつけたりとか、入ってきたウイルスの遺伝子を働かせなくしちゃうとか、もうありとあらゆる方法でウイルスと戦ってきたんですね生物っていうのは。でその一つなんですけどね、働かせた遺伝子を入れてあげても初めのうちは働くんですけど、そのうちね働かなくされちゃうんですよ、シャットダウンされちゃうね。結局ねそういう
うふうにね、ウイルスを使ってうまく遺伝子を入れてあげても永続的にその遺伝子が働くとは限らないですね。うん、遺伝子治療ってね、一時本当にね希望の光だったんですけどね、遺伝子治療じゃなかなか治すこと難しいねっていうことが分かったんです。はい、うん、じゃあ実際にどういう治療なんですか？ないないのかシャットダウンするメカニズムを邪魔するようなことはできないのかとか、まあ、いろんな人がいろんなことを考えてるわけですけど、まあ、なかなか今のところねうまく実現していないっていうのが現状ですね。うん、だからね、まあ、技術の革新とかね研究者の努力とかいろんなことで不可能が可能になってるわけだから、まあ、将来的にはね細胞の中にもうまく遺伝子をね働かせてあげて病気を治すっていうね、そういう新しい段階の遺伝子治療っていうのができるようになる日が来るかもしれないです。わあ、未来は聞けるけど、うん、実際になったら怖いなって、なんか今複雑な心理です、うんうん、まあね、ですからね暗いところでねカンペが見えないとか、うん、特別な病気で見えにくくなることってあるわけなんですよ。確率的にどうかっていう話は別としてね、ある程度年齢がいった人っていうのはとにかくね見えにくいっていうことに気がついた時にこれが老眼かってね思う人結構多いんですよね、はい、うちの患者さんでも病気持ってる患者さんの中にね老眼かと思いましたとかね、私老眼になりましたとかもう診断つけてくる人いるんですけど、いやそうなんですか、うん、いや調べてみたら老眼じゃなくて、大体話を聞くとね分かるんですけどね、うん、老眼っていうのは遠くは見えるけど近くは見えない、近く用の眼鏡かけたら近くが見えるっていうのはこれは老眼ですからね、年取った目っていう意味じゃないんですよ。そこのところは勘違いしないでくださいね。だから白内障とか、はい、緑内障、加齢黄斑変性症、まあ、いろんな病気でね見えにくくなるわけですよ。その時に全部老眼だってね一言で片付けてると眼科行かないじゃないですか、うん、眼科行って目の病気がないのか、あったとしても白内障みたいに手術すれば治る病気なのか、あるいは治らない病気なのか、それは自分では見分けがつかないですから、ちゃんと調べてもらうってことが大事ですよね。じゃあ一回やっぱり眼科に行ってみるっていうのが大事ですね。うん、その目の調子が悪い時、見え方がおかしいなっていう時にいろんな病気ありますから、勝手に老眼とか決めつけないでね、ちゃんと診断を受けてくださいねっていうことですね。病気を諦めない、年齢を諦めない、元気で長生きして100年迎えましょう。梶原アイケアクリニックではスタッフを募集しています。眼科の先生や首脳訓練士はもちろん、資格がなくてもできることがたくさんあります。究極のサービス業、医療の世界で輝きませんか？私たちと一緒に眼科難民を救いましょう。詳しくは概要欄をチェックしてください。どうでしょうか、今日のね老眼と間違いやすい病気の一つ網膜色素変性症のお話をしましたけど、皆さんの役に立ちましたでしょうか？役に立ったと思った方はチャンネル登録といいねをお願いいたします。ベルマークを押していただくと動画が上がるとお知らせがいきます。チャンネル登録するとベルマークが出てきます。それじゃあまたね。